女性が大好きな白基調のお部屋をご紹介。しかも池袋渋谷に1本で行けるお部屋です。はーりっくんです。トイレはウォシュレット付きで小さな洗面台を完備。水回りの脱衣所は広く、洗面台は三面鏡で鏡裏収納付き。お風呂場はシャワーヘッドが好きなタイプ。追い焚き機能付きです。浴槽も丸みがあって居心地が良さそう。キッチンはガスコンロの2口で調理場は広いんです。ダイニングは7畳。テレビやソファーも配置でき、冷蔵庫も置けます。洋室は4畳で眩しいぐらいに日当たり良好。棚収納があり、バッグや小物も置けてグッドポイント。ハンガーラックが2本あって衣類スペースも充実。